どうも、飲みます男です。はい。今回の動画はですね、昨日ね、起きたね、台風19号のね、ことについてね、ちょっとね、話していこうかなっていうふうにして思っています。はい。昨日起きたね、台風19号なんですけどね、今日はね、一転してね、台風一過でね、晴れているんですけどね、まだ風はね、あるらしいんですよね。はい。まだね、風がね、まだ強い状態ですね。はい。南風なのか北風なのかわかんないですけど、多分南風だと思います。はい。それはね、それは置いといてですね。はい。今回のね、台風19号なんですけどね、先月にもね、台風15号がね、あったと思うんですけどね、今回の台風はね、結構ね、ものすごくね、結構、勢力がね、強かった台風ではないかなっていうふうにして思いました。はい。理由はね、結構ね、川がね、結構氾濫してるところがね、本当に、多くてね、東京は、多摩川で、埼玉とかね、あと、知ってるところを言うと、俺が知ってるところを言うとするとね、まず東京の多摩川もね、氾濫して、水にね、使ってたところもあったんですけどね。はい。で、あと長野のね、千曲川とかね、そんなところらへんがね、氾濫しました。で、それ以外はね、新潟のところとかもね、あと、東北のところも若干川がね、氾濫してるらしいです。はい。はい。結構ね、川が増水しているみたいなんでね、はい。結構ね、避難っていうか、避難する人がね、結構大勢いるらしいんでね、はい。そのところに関してはね、結構大変だなっていうふうにして、やっぱ思いましたね。はい。一番、俺がね、思ったことはですね、テレビのニュースを見て思ったことはね、北陸新幹線のね、長野車両センターのね、ところもね、あそこもなんか台風でね、川が氾濫したためにね、その車両基地がね、浸水しましたね。はい。それでE7のね、12両かける、7本がね、全部ね、水がね、浸かってしまってね、はい。とうとう動けなくなったっていう感じなんですよね。はい。今後北陸新幹線はね、まだ、ね、復旧する見通しはまだ立ってないんですけどね、れっきとしたね、車両不足なんですよね。はい。北陸新幹線をね、利用する方にとってはね、ちょっとね、長野に住んでいる人とかはね、一回名古屋をね、名古屋経由で篠ノ井線のところが、で、長野から名古屋まで行って、そこからね、多分白鷺でおそらく金沢に出向くっていう、なるんではないかなっていうふうにして思います。はい。で、東京に住んでる人とかも金沢とか旅行する人にとってはね、米原経由とかを利用してね、東海道新幹線とかね、今日もう動いてるんで、もう当面の間はね、しばらくね、東海道新幹線で米原まで行って、そこからね、米原から金沢に回るっていう、もう感じにしばらくなると思います。はい。なんでね、北陸新幹線はおそらく、今後しばらくはね、おそらく列車の本数とかもおそらく減便されると思うんでね、はい。おそらく、はい、北陸新幹線ね、まだ全然、車両がね、不足したんでね、台風19号はね、はい。本当に台風19号って本当に勢力がね、強くてね、結構川がね、氾濫したところも多いんで、皆さんね、今後ともね、河川にね、住んでる、方とかはね、本当に今後ね、明日とかね、また雨とか降ると思うんですけど、はい、本当に今後にもね、注意していただきたいなっていうふうにして、思いましたね。はい。今回の動画はですね、台風19号のね、ことについてのね、動画でした。高評価とね、チャンネル登録、よろしくお願いいたします。
今回の動画は、これで、終わりにしたいと思います。お相手は飲みます男でした。さよなら。